はい、まあ、やっと自分はボクシングジムに入会して始めることが、できました。でも実は自分が入会したジムはプロのボクシングジムではなくて、フィットネスとアマチュア専門の、ジムとなります。今日はなんでプロで、やっていきたいって言ってるのに、アマチュアのジムに通うことにしたのかという、まあ、理由を話していこうと思います。自分の動画を、まあ、今までずっと見くださっていた方は自分のこととかこれまでの、まあ、流れをすごい分かってくれてると思うんですけど、自分は、まあ、対人恐怖症で、まあ、特にその中でも視線恐怖症と脇見恐怖症っていう病気を強く持っています。まあ、それが原因でなかなか簡単に電車に乗ることができません。なのでプロボクシングのジムがやっぱり電車に乗って、まあ、行かなくちゃならないんですね。地元にプロのジムがなくてどうしても電車に乗らないといけないっていう感じでした。で、最初はもちろんプロボクサーになりたいので、てか今もなりたいんですけど、まあ、プロのジムで、結構名門っていうか、どうせやるなら大きいジムでやろうと思ってたんですけど、動画でも何回もね出してるんですけど、まあ、電車に乗って行ったとしてもちょっと見学の時に病気の症状でまた悩んで、なかなかジムに通えなくてっていう感じで、プロのボクシングジムに通うことができませんでした。まあ電車に乗れないっていうことと、電車代とかそういう金銭面でもちょっと今は、プロボクシングに通うことは、入門することはちょっと断念しました。それから本当に結構落ち込んで、自分はボクシングできるんだろうかってすごい悩んでて、もうこれからも独学でいつか通える日までずっとやるしかないんかなと思ってたんですけど、それも時間がもったいないじゃないですか。自分今年で21歳になるんですよ。プロボクサーになってやるには限られてるんで、時間も。なので、電車に乗れなくても自転車で行ける近くの自分の地元のジムに、まあアマチュアのジムとはなりますが、そこでまず、半年から1年間くらいお世話になることを、決めました。これから体作りだったり、まあ、体力作りだったり、まあ、半年から1年間くらい自分の地元のアマチュアボクシングジムに、通って、もちろんボクシングの、技術も教えてもらおうと、思ってますが、自分はちょっと昼間に通うので、人がいない時間帯なので、そういう人が集まるマスボクシングだったりスパーリングは頻繁にはできないかなって思います。なので本当に一人ジムに人が少ない時間帯に行って黙々と、まあ、やる感じになります。で、もちろんジムのトレーナーの方がミットを持って指導してくれるので、ディフェンス面だったりフットワークだったり基礎をね指導してもらおうと思ってますし、まあ最初はリハビリ感覚でやっていきますが、徐々に体力と精神的にも、まあ、落ち着いてきたら半年から1年後にはプロのジムに入門して、それからすぐにというか、それから、まあ、マスボクシングやってスパーリングを重ねて、対人練習もプロのジムに行って、まあ、やってライセンスを取得して、4回戦ボクサーの中でも力をつけているボクサーに自分はなれるように、今のジムでまず頑張っていこうと思います。まあ、前まではもちろん早くプロボクサーにならなきゃなりたいっていう焦りもあったんですけど、いろいろ出来事を積み重ねてっていうか、いろいろあって今は本当に、まあ、始めるのが遅くても絶対上に、諦めなければ絶対上に行けると思ってるんで、本当に自分の場合は本当に一歩一歩前に進むことになりますが、まあ、それが今の自分にとってはちょうどいいペースなのかなって思ってます。というわけで、まあ、なんでプロになりたいって言ってるのに、まあ、アマチュアのジムに入会したんだっていう、理由を、まあ、話しました。これからすぐには、まあ、プロにはなれないけど、時間かかるけど、地道に前に進んでいこうと思います。ご視聴ありがとうございました。